番線参ります電車、ジハスの10時発特急ゆらよし行きです。特急は瀬名市で行います。ご乗車しばらくお待ちください。降りるお客様が降りますと、一旦扉を閉めて車内の整理を行います。ご乗船のお客様は乗車位置でしばらくお待ちください。After all passengers have come on, the doors will close for the completed cars. Please wait at the indicated boarding positions. 所有乘客下车后，本次列车将关闭车门进行车厢的停放。请乘ご乗車ありがとうございました。出町柳行きのです。営団電車は次の内団電車のようにお乗り換えください。車内にお忘れ物のないようお気をつけください。特急瀬名市で行います。ご乗車しばらくお待ちください。ご協力をお願いいたします。まもなく2番線を電車が通過します。ご注意ください。まもなく2番線を電車が通過します。ご注意ください。所有乘客下车后，本次列车将关闭车门进行车厢内清扫。请乘车的乘客在站台内的候车位置耐心等候。線の電車は区間急行淀屋橋行きです。次の停車駅は天満橋です。
more details, please see the related poster and caution.楽々出町柳行きが8両で到着します。黄色または緑の乗車位置、丸印の1番から8番でお待ちください。停車駅は祇園四条、三条、出町柳です。